どうも、竹内です。今日はね、このカメちゃん、この間拾ってきたカメちゃんに餌をあげようと思ってね、餌やり動画です。この間ね、ちょうどこのカメをね拾ってきた日にカナヘビをいただきまして、でカナヘビを飼うことにしたんですけど、カナヘビの餌にねバッタを取ってきたんですよ。ちっちゃいバッタを、でバッタを取ってきて与えたら、なんとね、このちょっとね足を残してしまってたんですね。これちょっとピントが合いませんけれども、これですね、この足を残していたので、この足、残った足をこのカメちゃんにね与えようと思ってね、今ね飼育ケースから取り出してきました。ね、このカメちゃんもね、長いこと飼うつもりはないのでね、もう近いうちに逃がそうと思ってるんですよ。でもこうやってね飼ってるとね、やっぱり可愛くなってきちゃうんですね。とってもほら登ってますよ、登ってきましたね、可愛いな。どうしてもね愛着が湧いちゃうんですね、飼ってると。でもね、逃がすと決めたのでね、ちゃんと逃がしたいと思いますけどね。かわいいなぁ。じゃあ早速あげてみましょうか、このバッタの足を。では与えていきます。ほら餌だぞ。お前はこれから自然界で生きるからな、これ自然にあるものを食べた方がいいんだよ。あのカメをね飼っているので、カメ用の餌はねあるんですよ。人工の餌があるんですけど、なるべくこういう自然のものをね食べさせておいた方が、この後自然に帰った時にね、あの生きていく上で慣れといた方がいいかなと思ってるんで、この余ったねバッタの餌を与えてるんですけど、こっち見てますね。でも餌はこっちじゃないんですよ、後ろにあるぞ、後ろに。ほら見えたかな、気づいたかな。ほら後ろ、こっちじゃないよ。かわいいな、こっちばっか見てね。え、かわいいですね、こっち見て。今目そらしちゃいましたけど、後ろにあるんだぞ餌は。あとこれちょっとね、あれこれちょっと何かわかんないんですけど、なんだろう、バッタの抜け殻かな。まだね幼体だったんで、バッタはこれがね葉っぱにくっついてたんですよ。ちょっと抜け殻っぽい、足みたいですもんね。ゴミじゃないと思うんですけど、葉っぱになんかね、なんかの形になってくっついていたので、ゴミじゃないと思うんで、ね、これも与えてみましょうか。ほら、あ、びっくりしちゃったな、ごめんな。ほら食べるかな。お、見つけましたね。ほらバッタの足食べました。美味しいのかな。まあバッタなんてね、エビみたいなもんですからね。イナゴの佃煮食べたことありますか、皆さんは。イナゴの佃煮もね、なんかエビみたいな感じなんですよ。なんでね、もう実質エビと変わんないですね、バッタなんて。もう一個その抜け殻みたいなの食べるかな。すぐ左側にあるぞ。頭にくっついちゃいましたね。こっち見てますね、かわいいな。でも頭についてるぞ、まだ食べたいんだろうけど、頭に乗ってるからね、ちょっとね自分で何とかしてください。そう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 、ほら見つけました、かわいいな。こうやって食べてるの見るとね、もっとあげたくなっちゃうんですよね。確かにこれだけじゃちょっと少ないからな、一匹バッタ持ってきてあげようかな。
まだ食べるか？まだ食べますか？もういいのかな？こんなんじゃ足りないよな。なんか探してますね。探してるようなのでもう一個持ってきてあげましょう。今度はね、バッタを持ってきてあげました。もう普通のバッタですね。これです。なんだろう、なんかバッタの幼体ですね。キリギリスとかそっちの仲間だと思うんですけど、こいつを与えていきましょう。今ね、こっち見てますよ、カメちゃん。ほら、真上を見てますね。じゃあ与えてみましょうか。はい、後ろだぞ。気づくかな？お、気づいたのかな。真後ろなんだけどな。お、気づきましたね。なかなか上手に食べれませんね。ほら、よし、捕まえた。捕まえましたね。逃がした後もこうやって自分で餌見つけるんだぞ。カメはね、群れをなさないで生まれた時からね、一匹で生きていく動物なのでね、こうやって自分で覚えていくんですよ、食べれるものとかを。あの甲羅干しでよくね群がってると思うんですけど、あれは別にね群れをなしてるわけではなくて、甲羅干しのためにね登る場所がやっぱり限られているので、自然とああやって集まっちゃうんですね。でより高くより高くね自分の甲羅をね乾かそうとするので、どんどんね3段ぐらいになっちゃうんですね、カメたちが。かわいいな、ほんと綺麗だな。このね甲羅にね、ほら前も言ったんですけど、ちょっとね傷ついてますけどね、いっぱい食べて治すんだぞ早く。じゃあというわけでね、今回はこの辺で終わろうと思います。今日はただのね餌やり動画でした。ただねやっぱりもうちょっとでね別れちゃうと思うとね、別れが惜しいのでね、寂しい気持ちになってきたので、こうやってね動画にして記録に残しておこうと思ってね、今回ただの餌やりなんですけどね、動画に残しておきました。じゃあな。本当はもっとね餌あげたいんですけどね、今ないんでね、また取ってきてあげるから、まあ、少しぐらいはね人工の餌をね与えても大丈夫だと思います。もうこうやってバッタとか食べれるの覚えてるんでね、大丈夫だと思うんですけど、後で人工の餌あげようかな。まだお腹減ってるみたいだもんな。はい、というわけでね、今回この辺で終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。竹内でした。バイバーイ。